首よ、黒のルーンは。さあ、のう、わしにもわからん。石だ。おお、キュールの宝物庫。すげえ。これなんだ？うん？指輪？ん？簡単にはいかんじゃろうな。だよね。期待しちゃったけど。期待しちゃったけど、え？期待しちゃった。罠を解除する。上を見ろ。冥界の風じゃ。何の風？ああ、見忘れておったか。お前さんを直すためにヘルヘイムへ行ったのじゃ。そうなの？冥界の風。あ、わかったわかった。だがブロックの助けでちょっとした技ができるようになっての。ブロックも一緒だったの。僕はでもまた後で。冥界の風を取って。急がんと風を失うぞ。そこに入れる。うん。おお、台座が出てきた。回す。すげえ、なんか仕掛けがあるな。この部屋ってすげえな。へえ、今ん、これなんだ。 R2。 ああ、わしの故郷のスキアンドゥじゃ。昔はわしも持っておったな。へえ。2つ持っていけ。そうだな、持っていけ。旅の途中で必要になるかもしれん。そうだな、持っていけつって。うん、じゃあこの部屋で合ってるよね。ただ見ろ、脇に狭い通路がある。子供なら通れる。お、父上には狭すぎる。行け、気にする。これ、あ、タイミングよく行く。あ、わかった。あそこになんか止めれるね。ん？いやー、これ痛いな。遅かった。え？こうか？そうやな。ここに止めて、この瞬間に行く。怖え。よし。うわぁ、すげえ宝があるな。あれ見て。ん？持って帰りたいね。なんか匂う？酒の匂い？アトレウス、何やってんだ。え、何終わったんだよ。遊びは終わりだ。旅の目的を忘れるな。終わる必要あった、はい、今。クレイトス、何かあったのかな。で、ここにも冥界の風。
それは遥か遠くにある巨大な砂漠の国のものじゃな。神は住んでるの？それはもうたくさんの神がおる。いい神？まあ、あ、またここに戻ったのか。ん？なんだ？あ久しぶりだな、こういうやつ。何で戦おうかな。うわ、これだとあんまり通らない？もしかして。これだとダメージ通らないか？いや、斧にしようかな。うわ、久しぶり使ったな、斧。みんなスタンしてる。みんなスタンしてるわ。すげえ。うわ、いいねー。よいしょ。ん？難易度目やもん。久しぶりだなぁ、お前ら。うわ、おい、よっしゃ。いや、アトレウスいるとやっぱりいいね、弓。ん？オーケーかな。あ、まだいる、まだいる。結構いるな。よいしょ。何休憩してんだ。よいしょ。イノシシの大群出しちゃった。よいしょ。へいへい。あと一体だけ。何してんの。あっち行きなさい。おお、早いね。はよ、早いじゃん。うえ、よいしょ。オッケー。くたくただよっつって。何を見てイラついたの？気にするな。大事なものだったの？軽率なことをした。あのような過ちにとらわれるな。うわ、なんか謝ってるみたい。面白いな、この人たち。あ、もう一、あれ、冥界の風。あ、こっちにもあったんだ。ってことはもう一回風をもらうと。容量はさっきと同じはずじゃ。うん、風を捉えればいい。容量はさっきと同じね。あの風どこにあんの？あったあったあった。あれ？当たんなかった。よし。で、ここだな。おい、あれ？お前じゃねえよ。お前じゃねえよ。なんでここにナイトメアがいんだよ。おかしいだろ。OK だ。で、またこれを回すと。僕はもう隠さないでほしいだけね。それが辛いことでもいい、知りたいんだよ。 OK。 僕まで神だってことを嫌うことないでしょ。もう隠さないよ。うん、ん？この部屋はなんだ。お、宝箱がある。これ刺されたら死ぬよな。一回止めた方がいいか。あ、それともこっちで止める。遅かったな。 OK、 こっちで止めて行く。でもこれ封印を解けなきゃいけないよな。封印、おお、一個あったあった。ここだ。つまり、ああ、邪魔だよ。タイミング、え、こっちでやった方がいいか。オッケー、一個封印解けたな。で、止めて、あ、こっちじゃないや。
帰って。よし、行くよー。で、本当の部屋は多分あっちだよね。うん。封印、あ、もう一個あった。よっしゃー。で、三個目は多分別のところにありそうですね。狭い通路がある。行け。でしょ？狭い通路がある。頼むぞ。え？あ、わかった。この状態で止めて、これ死ぬわ。うら、こっちか。そういうことね。いけ。オッケー。ほう。見て、狼の巨人、スコルとハティだ。いかにも昼と夜をもたらすもの。ラグナロクは2頭が太陽と月を捕まえるところから始まる。テュールの知り合い？さてな、壁に2頭をあしらうくらいは好きだったようじゃ。狼の巨人。え、こっちも冥界の力があるから。ああ、わかった。で、また今のところに戻って風を持ってくればいいか。楽しくないの？神でいることとか、いろんな場所を探検したりとか。神楽しいかな。楽しんで欲しかったのかも。あれ、この旅が母上からの贈り物かもね。うん、それはすごく思う。あれ、もう一個の風、一番上にあんのか。お、あれを使った罠はもうないみたいだけど。じゃん。ちょっと上に登って周りを見てみたらどうじゃ。上に登って周りを見てみたらどうじゃ。そうだな。ん？下が。よし、おお、出てきたな。準備できた。うろ。ん？しょう。あれ？下に行っちゃった？下に行っちゃったんだ。おお、まだ結構いるな。へい。うろー。気絶してるようですね。うん。ふい。オーケー。あ、まだいる？まだいる？ふふん。あれ、場所が悪いな。投げる。オッケー。あ、回復する必要なかったな。で、あ、ここに鎖があるな。とりあえず下ろしとこう。あれ、丸ボタンは？お、あ、あ、ってことは敵がまだいる。まだいたんだ。そういうことね。おい、どうした？どうしたんだい？おいけ。これで全部。これで全部だ。そう、まず下ろしといて。キュールは疲れてる割に随分用心深いね。オーディンのせい。この上に相応の理由がある。風があるから。うん？あんま見えないな。見て、風の仕掛け。ここだな。これ取ってまず下に入れたらいいか。うん。で、下に行けば取れるってわけですね。賢い。賢い。まあね。オッケー。で、まず部屋を確認しよう。10秒しかないからね。こっちか。で、OK。そして、ここに風を入れる。いってらっしゃい。ほうほうほう。で、あれ、ちょっと待って。こっちは今来たところか。
うん。いや、もう一個封印あるからな。次の部屋かな。うん、まあ、とりあえず、下ろそう。ルーンの石、下がっていく。お。え、大丈夫？何が起きてるの？罠だ。父上。罠。え、これはまずいんじゃない？でも、3つもある。どうしよう。アトレウス、集中しろ。できるはずだ。生首でも、溺れてしまうかもしれない。生首でも。銀色のハティは月を追う。黄色のスコルは太陽を追う。ラグナロクが起きるには2頭が食べないと。でも順番が違う。いいぞ。じゃあ月は左で、太陽は右。中に水がらず。でもどれを引けば？月は左、中に水ガルズで、太陽が右。あ、こうやって、そしたら左で水ガルズ真ん中。あれ、あ、太陽をまずここに落としといて、でこうか。で、水ガルズ真ん中に持っていく。え、いいのかなこれ。やべ、時間が。あれ、こうだ。オッケー。おー、やったー。おお、これ難しいな。え、止まらない。うわ、これ確実に死ぬ。当たったら。え、どうすんのこれ。アトラス、わからん。待って、わかったぞ。わかった？それは、これじゃないよ。何？ん？アルツ。お？なんだ？ナイフ？止まらない。え？おお。止まった。おー、止まった。父上を助けてくれたんだ。よく思いついたな。すげえ。あれ、ちょっと待って、もう一個封印どこだ。もうダメかな。もうダメか。一旦出るか。これかな。黒のルーンを手に入れる。ああ、早速お神に行くとするかの。早速行くか。守りのルーンが消えちゃったよ。これなんだ。進むしかない。読む。これはなんだ。思考は風よりも早い。こんな手がかりがなくとも解いてしまったわい。よく言うな。じゃあ、とりあえず下行って、宝箱気になるな。いや、もうあれ、後戻りできないかな。お、黒のルーン。アトレウス。これを。お前が生まれた日、私の故郷とこの地の金属を混ぜてナイフを作った。ほう。私に一本、もう一本はお前にだ。渡す時が来た。これか。男になったっ
ってこと？いいか、私もお前も神の血を引く者、より大きな責任があるのだ。うん。そしてお前は父を超える。いいな、言うんだ。父上を超える。すべての武器の力というのはここで決まる。だが制するのはここだ。その強さも己を律することができてこそ、そこに戦士の真の力が宿る。それを忘れるな。アトリウス、成長したな。行くぞ。一人前の男としてクレイトスに認められたな。あ、後ろ宝箱がある。おお、黒のルーン。体、うん、体、待って。ん、お、え、すげえ。え、え、後ろ、後ろ。うわー、これ戦うんだ。これは戦うんだ。頭を狙い。何、どの武器使おうかな。おお、結構ダメージ入ってんな。2人もいんのこれ。うら、イノシシ出そうか。交互でやろうか。よいしょ。ルンガタックで。いやー、なんだこの二人、気持ち悪いね。うーん、ん、おい、あれ、あんま効かない。よっしゃ、おお、結構ダメージ入るね。強くはないか。ちゃいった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 、痛いな。え、見えない。ん、いやー、囲まれてる。うわ、ん、どういうこと。超えていくよ、もう。うわ、うん、しろ、どうだいこれ。まずは一体かな。まずは一体を倒したんで。うわ、しょ、オッケー。どうだ、おお、いたいたいた。うわ、しゃあ、倒したな。お、なんだ、でかかったけど。わ、混沌の炎、これはまだ小物だ。いいね。やれやれ、砂の台座で上に戻るとするかの。オッケー、ヘビルーアタック。おお、装備しとく。いや、スキルもね、だいぶ溜まってるけど。なんだ、これね、ブレイズオブカオス、これとにかく全部習得しときましょう。すごい経験値溜まってますね。これは強くなるな、またな。オッケー。で、この辺で拾えるものは、あ、そうだな、あの伝説の宝箱、もう一個封印あったはずなんですよね。それが今どこなのか
探さなきゃいけない。お、こっちにもなんかある。なんだ、ん、お、塚頭か。とりあえずもらっとこう。え、もう部屋には戻れない感じ。あ、戻れるんだ。ちょっとここで軽く探してみるわ。あの宝箱絶対欲しいな。あ、あったあった、ここだ。よし、壊したんで、で、宝箱ってどこだっけ。こっちかな。よし、こっちで止めとくんだっけ。うん。今だ。こんにちは。あ、イズのリンゴ。3個のうち2個入手した。あと1個。あと1個で体力の最大値上昇すると。今だ。よし。じゃあ、砂の台座で。上に戻ると。よし、戻るぞ。探索楽しかったな、この中も。あともう少しだ。座れ。お、これ今もらったやつか。このワイン、生まれ故郷に近いリムノス島のものだ。ほう。リムノス。リムノス。旅の終わりに。飲む。卵みたい。まだ飲めるの？サーナ。サーナって。大丈夫なのそれ。ああ。お、着いたか。父上、なんで故郷を捨ててきたの？向こうの神と何かあったの？どうして？いろいろと。そこまで神を嫌うの？殺したもんな。テュールはいい神だったよ。それに父上も、倒したのは悪い神でしょ。ジャガ、一体その判断は誰にできるのか。うるさいな。分かってるもん。父親みたいな物言いしよったの。行くぞ。はい。来い。神でいるのも悪くなさそう。
よし、黒のルーン達成しましたね。塔を通って戻ると、なんだろうと巨人たちのところへ行くんだ。そうじゃ、旅のルーンはすでに手に入れた、うん、山頂にある門まで戻って魔法の飲みを使えば行けるはずじゃ。なるほど、邪魔されるようなものもないし、行こう行こう。で、行く前にブロックのお店に寄ってから行こう。なんか今日ができるかもしれないし。おお、元気になったじゃないか。元気だってよ。うん、アトレウスの弓も強化できるのかな。おお、すごい、新しいスキル解放されたと。素材が足りないね。で、これだ、混沌の方だ。よし、あとはそうだね、うん、一旦大丈夫かな。まあ、今回はとりあえずこの辺で終わりにしますが、次回はあそこに行くんですよね。で、うん、塔を取って巨人の世界に行くんだよね。ヨトゥンヘイムの橋を開ける。うん、はい、じゃあまた次回よろしくお願いします。